ございますね。あのさ、何ですか、ちょっとね、日本人全員に言いたいことがあるのよ。何何、私が日本の恥です。言うか、そんなこと。なんでそんなこと言わなあかんねん。当たり前やないか。いいさ、そうか、それはまあ言うまでもないから。誰だよ。違うやんか、言ったらな、日本人はさ、うん、ちょっと何かと言ってさ、こうちょっと謝りすぎじゃない。謝りすぎ。ちょっともうあの、謝らんでええ時でも謝ったりするやんか。はあ、じゃああの謝罪会見の時もそんなこと思う。そんなわけないやろ。なんで謝らなあかんねえって俺から謝って。あの時はもう謝る一択やん。一択。当たり前やろ、お前。いや違うやんか。まあ例えばで言うたらさ、はいはい、あの頼み事する時も、はい、なんかごめんなとかさ、はいはい、ちょっと前取る時もすいませんとか言うやんか。ああ、言いますね。まあ、謝る必要ないのに謝るやん。ああ、はいはい、これをごめんなとかすいませんじゃなくて、はいはい、あの、ありがとうなって言うたらさ、お互い気持ちええやんか。ああ、まあ確かにそう言われたらそうかもしれない。だろ。だからさ、ちょっとお前、俺に、あの、5万借りてきてみて。えらいファンタジーな話や。どこが全然ファンタジーちゃうから。俺が井上に5万借りる。ああ、それ借りてくれたらっていうのが伝えやすいから。誰もそれ想像できへんよ。想像できるから、ええから。ちょっと5万借りてきてみて。5万借りてみて。 あ、井上どうしよう。あの、ちょっと5万貸してくれな。ああ、いいよ。はあ、ごめんな、マジでごめん。全然全然、ほんまマジでごめん。ああ、なるべく早く返すから。ええええ、こうなるやんか。こうなるぐらいやったらな、ありがとうなって言った方がええやんな。まさか井上が5万貸してくれるとはな。あ、続きせんでええねん。あの、ここでも終わりやから、俺が言いたい話は。あ、もしもし。ごめんなじゃなくて、ありがとうって言うたらええやんって話。もしもし。聞いてる？あのさ、今からさ、俺のおごりで飲みに行かへん。俺の金やねん。お前、俺の金でおごろうとしてるやんな。いやいや、あの、井上が5万貸してくれてさ、おう、そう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 。井上さ、5万貸すときさ、めっちゃ手震えてたわ。どんだけ金ないの？舐めてんのか、お前。5万ぐらいパッて貸せるわ、お前。とりあえず飲みに行こうや。ちょ、俺の金やから。うんうん、でもあの、普通に飲んでも思んないからさ、せっかくやから、こう企画な、やる企画。あ、こんなんどう、5万円使い切るまで帰れません。無駄に使うなよ、お前。で、そういう企画の時は大金の時やんねん、お前。5万なんかすぐ帰れるぞ、お前。それどころじゃない、今月ピンチで金がない。あ、だから金貸してくれって。まあ、5万なら貸せるぞ。俺の金やんねん。うん、俺の金をまた貸しすなよ、お前は。おい、5万5千いるなあ。5万5千。5千は無理かな。頑張ったれよ、お前。5千円ぐらいお前出せって、うん、5万も俺の金やね、うん、で貸すな。5万やったら全然貸せる、うん、貸すな。5万やったら全然貸せるし、何やったら返さんくてもいい。絶対あかんぞ、お前。絶対に返すよ、お前。いやそういう時はごめんねじゃなくて、ありがとうの方が絶対気持ちいい。それあ、俺がそれをやりたいねん。え、聞いてる？今の俺がみんなにやりたいから。今の？あ、だからもう一回5万借りてきて。ほんで、ごめんねを。なんで何回もお前に5万借りない。しゃあないやろ。こんな屈辱的なことをなんで。お前が5万借りて、ごめんねをありがとうでやってくれてるから。うん、それで伝わりやすいから。あ、今ごめんねの部分はありがとうにする。それでやって。頼むわ。あ、井上。どうしたん？ちょっとあの、5万貸してくれへん。おー、いいよ、どうぞ。ありがとう。なんかムカつくな。なんやこいつ。ありがとうな。なんかムカつくな。何に使うかも言ってへんのに貸してくれて、ありがとうな。ムカつくな。めっちゃムカつくよ。多分返済するのも遅れるけど。決まってんの。ありがとうな。はあ、たとえ返さんくても笑って許してくれてありがとう。ええわけないやん。絶対に返せよ、お前。5万貸してんねんから、おい。じゃあ何してね。もしもし。電話するなって、お前。さっきの連れやろ。うん。あ、今から飲みに行かへん。じゃあ俺の金やねん。うん。あの、井上が5万くれてさ。あげてないぞ。貸して。あのさ、井上がくれた5万円さ、なんか、茶色い給料袋から出てきたわ。バイトしてるやん。もう俺、日雇いバイトしてんの。なあ。おい。え？井上？あ、井上やったら隣におるよ。おんの？横におる状態で電話してんの？あ、ごめん、ちょっとこれだけ言いましょう。え？井上。何？こんなクズな相方やのに心から尊敬してくれてありがとうな。してるわけないやろ。もうええわ。ありがとうございました。じゃ、今回のネタはごめんよりありがとうですね。はい。まあ、これもね、うん、あの、井上さんが何回かこう言ったことがあるやつなんですよね、うん、はい、はい、ごめんって言うぐらいやったらありがとうって言った方がいいよっていうのを、うん、一時言ってらっしゃいまして、はい、まあ、記憶にはないんですけれども、はい、なんかそういうのがあって
て、まあでもそれに関しては僕も別に賛成なんですよ。まあまあね、よく言うからね、みんな。そう、僕も家族内ではごめんって言われたらありがとうっていうようには心がけてて、でそんな中絶妙にありがとうっていう言い方ムカつくやつって世の中にいるじゃないですか。まあまあいるな。そのこいつこのありがとうでこの全部このクリアしたと思うなよみたいなやつが世の中にいるじゃないですか。そいつのことがずっと気になっててで、あこういうのはムカつくな、ごめんよりありがとうやけどこういうありがとう言われたらムカつくな。あ、そっちメインで、はい、じゃあ出来上がったんですね。そうですね、はい。まあこれはこういう感じでその作り始めたネタでしたね。なるほど、はい。まあメッセージのあるね、まあ、メッセージほどあるかというと、うん、ありがとうっていいなよというね。あと人の金をまた貸ししないでくださいという。そうですね、うん、まあでもやっぱまた貸しとね言えばそのね、やっぱりまだその スーパーファミコンの、うん、カセット、うん、まだ井上さんに返してもらってないやつがやっぱあるのでお前スーパーファミコンなんか持ったことないやろ。いや、もう後期持ってますよ、後期。ほんま？後期、あのでもやってないですけどね。記憶にもないで、石田にスーパーファミコンのカセット借りたなんて。いやいや貸しました。持ってたイメージもないし。だって俺2個しかなかったんですから、カセット。何を貸した俺に？ウルトラマン。やった記憶もない。ウルトラマンです。いやいや、ロクデナッシブルースやってたやろ。いや覚えてないわ。そ、俺か。ロクデナシブルースを貸してもらったんですよ。記憶の改ざんがあると思う、ね、いや交換したんですよ、うん、でロクデナシブルース返した。まずだってスーパーファミコンのロクデナシブルースをやってる記憶がないもん。お前家でやったから。いや覚えてないわ。俺のかか俺の数少ない、うん、ゲームや、うん、ゲーム経験、うん、やったわな。やったよ。でそれを俺がウルトラも借りて借りてで、うん、俺はそのロクデナシブルースを借りて借りて、うん、でも私は返しましたよ、うん、でもそれから一向に返されることもなく、うん、いや何の記憶もないわ。ほんまか。はい、怪しいもんやで。いやだから、うん、私はもうゲーム経験がほぼないわけですよ。そうやろ。石田とだってテレビゲームをやったって記憶あんまないもん。ないっすよ、うん、ないっすよ、うん、だから覚えてるんですよ、ろくでなしブルース。借りたかな。借りましたよ。ほんま？だから借りたくなかったはずなんですよ俺が。そう、なんで？あのウルトラマンはだってほんまはもっと借りたいやつあるけど俺がほら、あ持ってないからな種類を。そう、元で2つぐらいしかないから。うん、お前ウルトラマンと何持ってた？それがもうマジで全然覚えてない、ね、うん、でもやってない。そうやろ、うん、あったん本体そのて後期な。だ後期って何なんなん。さっきから言ってるさっきは一回泳がしたけど、うんうんうん、スーファミに前期も後期もないから。いや高校の、うん、後半ぐらいでありましたよ、うん、あったん。ありました。え、ちゃんとお前ボタン4色の色使ってた？4色やったっけ、分からへんけど。スーファミといえば赤、黄、緑、青。そんなあの見てないよ見てない。そんな見てないよ。そのお前ゲーム慣れしてないねんで俺なんか。怪しいな、ほんまに持ってたかな、そのウルトラマンなんか。持ってたわ。ほんま？めちゃくちゃ持ってた。だってスーファミのゲームをずっと、まあ、ファミコンもなかったわけやんか。なかった。でスーパーファミコンを手に入れました。入りました。ゲームができる、はい、マリオを持ってないおかしいやん。マリオは持ってないです。なんでウルトラマンから行くの？買ってないからや。あ、もらいも捨てられてたやつや。あ、ヒロタン。ヒロタンか。資源ゴミや。
それ今はちょっとな良くないかもしれないけど、まだ当時は自由に持って帰ってええでみたいな、まあ、空気感もあったから。そうや、あ、そういうこと。ほんなら別に返さんでも俺がゴミ捨てたね。俺の資源や。あれは俺の資源や。いやね、俺の資源ってゲットしたんや。どんなゲームもピンともこうへんわ。え、ろくでなしブルースは。いや、ない記憶に。戦うやつや。いや、まあ、ま、漫画的にはそうなんやろうけど、やったという記憶はないな。スーパーファミコンでやろう。それぐらい記憶には残ってないな。だいぶもうあれですよ、後期ですよ。いや、だからさっきまでそ後期ってやめてくれへん。スーファミ時代はもうスーファミ時代分かれへん。だからスーファミ時代があんま分かれへんから、いつからプレス、なんかスーファミの次何やったっけ。何が出たっけな。スーパーファミコンがあって、ゲームボーイがあって64。そやな、ニンテンドー64な。それが2000年ぐらいやな確か。ああ、もうやってない。もう俺もその時はもうやってないから、もう芸人始めて金なかったし。やってないです。で2004年とかぐらいにプレステ2が出たんちゃうかな確か。それはなんか俺もろたもん。え、もうプレステ2が出てんの。ちゃうかったっけ。多分それぐらいだったと思うねん。え、俺当時の、え、1はいつだった。1はだから2000年ぐらいちゃう。1、2000年。俺キャバ嬢にもろたん覚えてるもん。家賃払ってもらってた。そう、あのラブホテル街の、そうが誕生日プレゼントでくれたんは覚え、なんか覚えてるもんな。それ確かプレステ2やってんな。へえ、うん、当時は高価やったね。そうか、うん、まあ今も高価やけど。プレステ系に関して言うとほんま一回も持ってない。そうか、うん、俺は2から、だからその当時のその女の子がプレゼントしてくれ、そこから2、3、4までは一応手にはしてるけど。俺もファミコンとスーファミしか。ファミコンはその一応本体その手に入ったけど、うん、手に入ったっていう言い方やめてくれへん。その盗ん資源やん。こうたけどとかあるやん。資源やん。資源とかやめてくれへん。使えるかどうかも分からへん。まあそうやな、そのファミコンはな、うん、なんて言ったらその時テレビが、そのコンセントが切れてる状態のテレビが置いてたから、だどこも繋がってない状態で持ってたから、ファミコンは。だからファミコンはもうほんまにやれへんかった。じゃあ今のプレステ5とかやったらすごいよね、多分感覚的には。もちろん仕事でやったりもしてるやろうけど。最近スイッチやってるし。さあ子供とスイッチやってるし。じゃああんまスイッチやってるって言わへんねん。スイッチの何をやってんの。え、いやいや、じゃあスイッチのゲームやってんねやろ。見てるし。娘がやってんのやろ。見てるし。何やってんの娘を。集まれ。ああ、動物ね。それ。ああ、やってるし。やってるよ。お魚釣ったことあるし。まあまあ、いや十分楽しめてるよそれは、うん、クイクイってなったらな、うん、引っ張る。いや、やったことあるし。いやいや、 そこに関して否定はしてないよ、うん、いや、そちょっと借りたはもう覚えてないから。まあ、まあいいんですけど、うん、だからごめんなじゃなくて、ありがとうな貸してくれて。ねえ、なありがとう貸してくれて。カリーありがとう、助かった。ちちちあかん。なんかそのなんかありがとうにもっと重みをこう置いていこう。何が。そのやっぱそのネタの受け取り師としても、やっぱこのネタ書いた時になんか、うん、ありがとう、うん、そのなんかもう通りすがりながらありがとうみたいな、なんかありがとうみたいな、さーっといく。いやいや、ごめんなよりはええよ、ありがとうの方が。いや、ほんまありがとうございます。重すぎるやろが。清志師匠か、おい。本当にありがとうございます。清志師匠だけやねん、それ全てにおいてそれやる人。それぐらい来てほしいですけどね、私的には、ね、まあでもそういう思いがあっての今回ネタですからね。まあそうですね、はい、まあ、今回ごめんよりありがとうというネタでございました。はい、はい、いいね、チャンネル登録またお待ちしております。また次回お会いしましょう。さよなら。